その姿を現す。我が命に従いその姿を現す。我が命に従いその姿を現せ。我が命に従いその姿を現せ。かの者を守る盾となれ。いい？みんなわかりました。みんなどうやら今そろそろ出番の。頑張ってね。今よ。ひへ。承知。お任せください。我が敵を撃て。これに耐えられるか。まったくそうか。政権争奪戦争。そうだ。その帝都の。そんなところへ光の末裔が逃げ。本当はあなたたち帝国の方がお似合いなんです。ドレンから聞いたことがある。しかしその結果一歩間違えばレイガルド帝国だってとにかくこの城。小娘が。
おいらの実力を見せてやる。剣を受けてみろ。うわっ、
熱の炎で全てを飲み込む。検査は怠らん。